一見すると怪物にもまた妖精にも見える不思議な形をしたヨーグソート・ホートフ。おとぎ話のようなファンタジックな世界の住人にしたかったという監督の狙い通り、空想世界の存在ならではの美しさすら漂わせている。そしてその瞳もまた美しく輝いていた。そう、ヨーグソート・ホートフを演じているのはあの美女なのだ。石月麻人です。今回は玩具修理者の役をさせていただきます。元宝塚スタート、玩具修理者ヨーグソート・ホートフ。一見するとミスマッチな取り合わせだが、この役を引き受けるにあたって石月麻人は一体どんなところに興味を持ったのだろうか。男でもない女でもないとか、何者かわからないとか、目の使い方であったり手の使い方、体で表現するっていうことに対してすごく興味を持ったので、その私が興味を持ったことを表現したいと思います。何者かわからないものを出すために何とも言えない雰囲気でどうにかします答えになってない芝居のテストが始まった。しかしヨーグソート・ホートフの動きはなかなか固まらない。細かく指示を続ける監督。太極拳的にすごいですね。こんなにすぐでいいかなと思うぐらいやってるところです。これは反則。絡まり具合が違うかと思います。引っかかるのは監督、意外なものを持ってくると言い出した。ちょっと後でお見せしますから、ちょっと写真持ってきますのでお待ちください。デジタルカメラ。これを使ってヨーグソート・ホートフの動きをまるで分解写真のように撮り始めた。そしてその映像をコンピューターに取り込む。コンピューターが計算し、映像を加工した後に画面に現れたのは不思議に変形されたヨーグソート・ホートフの動き。完成形がこんな動きになるのを監督は狙っていたのだ。写真でポーズを撮ったのをコンピューター上でつなげていくのとかを見せていただいたんですね、コンピューターの中で。それでなんとなく今回のその方向性とかが分かってですね、なるほどと思って。この不思議だが魅力的な動きを表現するために使われる技術、それこそが今回この映画に使用される全く新しい映像技術なのだ。千月さんのそのダンスシーンなんかでかなり珍しい技術が使われていると思うんですけども、あの技術はどういう技術なんでしょうか。あれはですね、クリティカルポイントフィルター CPF って言いまして、2つの絵の間の中間の映像っていうのを自動的に作り出すと。そうすると例えば、布のこういう絵とですね、布のもう一つの布の絵を、こっちはもっとしわくちゃになってるとかいうあると、その得意点と得意点を比べてこれはここに行くであろうということをですね自動的に計算して、その何千枚でもその間をずっと自動的に作り出すと。つまり静止画を動画にしてしまうというソフトなんですね。すごい私期待をしていて、初めての試みなので早く出来上がりが見たいっていうのが一番ですね。では実際に監督に CPF の作り方を見せてもらおう。
まず静木さんの芝居を撮影する。出来上がった画面から動きの違いのはっきりした2つの画面を取り出す。その2つの間をつなぐ動きをコンピューターが自動的に計算して弾き出し、動画を作り出す。そうして生み出されたのが映画にも使われているこの映像なのだ。クリティカルポイントフィルターを映画に使うというのは、これが試みとしては初めてなんですよね。これによって今まで見たことないアニメーションっていうのを表現してみよう。でその中で特にそのヨーグソーとホートフの動きとかその衣装とかをですね、変形させることによって多分見ていただいたら分かると思うんですけれども、海の中の生物のようなすごく特殊な動きになってると思うんですけれども、現実の絵ではあるんだけど非常にファンタジックな映像になるんではないかということで試してみたんですね。いや、いいと思いますね。かなりやっぱりできるもんならやっぱりね、できないこともたくさんあると思うし、 CG じゃなかったら CG で作れちゃって世界が広がったりとか、いいんじゃないかなと思いますね。全く新しい映像技術 CPF で表現される玩具修理車ヨーグソーとホートフの動き。静木麻人が踊るダンスをそのまま見られるのはこのメイキングだけなので、皆さんとくとご覧あれ。おもちゃを修理しているような、ダンスのような、振りのような、そういう場面があったんですけれども、本当に直線的な演技ではなくって、すごく間接的な演技なので、どういうのが正しいっていうのはあるようでないような役でしたし、そういう場面だったので、その時の感覚っていうのを大事にしようと思って演じたんですけれども、でもだんだんセットと一体化して、あそこが自分の玩具修理車のなんていうのかな、居場所っていう風にだんだんなってきた感覚が不思議でしたね。